なぜだ。なぜあの野郎がここに。こんな古い友人と再会するなんて全く気が進まないね。私を打ちのめしたやつだよ。今回はいつかだけで十分だ。なんでこんな時に冗談を言えるんだ。シートベルトを締めてさっさとここから出よう。ビクトリア、一体どういうこと？一体地上に何が？あなたは何も知らされていないと言っていたでしょ。今まさに地震の中心にいるのになぜ全く慌てないの？答えなさいビクトリア。具体的に何が起こるかを知る権利は私にはない。この点については嘘はついていない。結果を告げられただけだ。あなたをここに連れてきた理由でもある。だから今どうかお願い、知っていることを教えてくれる？もう起きたことだ。確かに知るべきだな。原因から説明しよう。第二実験室の問題が未だに解決されていない。あなたが報告した人物たちが確かにその一員を担っているのかもしれないが、真相がどうであれ投資家たちは不満を示している。実験体たちが示した自律性には満足しているようだが、問題そのものは処理されてないままだ。こんな時まで株主を眠らせるための綺麗事を言うつもりなの？少しは率直に話せないの主任。上の連中はどんな判断を下したの？私たちは何のためにここにいるのよ？簡単に言えばこの実験室は放棄された。いくつかの機密は投資家の利益に関わるもので、それを守る意味の方がこの2級都市の実験施設よりもずっと大きい。ある投資家がここでの処理計画を立てた。セイレーンはその手配のもと、ある大事故の被害者として扱われることになる。そうすることでこの場所に向かいつつある視線をうまくそらすつもりだ。私はあの方がどんな手段を取るつもりなのかを問う立場ではない。だがさっきの騒ぎ、あれがその事故の具体的な影響だろう。ボロトネイ実験室の主たる構造部分はすでに廃棄された。それが処理の結果だ。そして私たちは関係者として上層から別の任務を与えられている。これが私たちがここにいる理由だ。簡単な話だろう。自分が何を言ってるのか分かってるのビクトリア？もちろん分かってる。じゃあ私たちのどちらかは確実に狂ってるわね。実験室の主たる部分が廃棄されたですって。自分の口でその言葉を言う時の声聞こえてる？まるで郊外に放置された何百年も前の廃工場でも語ってるみたいじゃない。あの建物には人がいたのよビクトリア。あの忌々しいエレベーターへ向かう途中、私たちは全部見たじゃない。あなたが設定した課題について2週間も研究を続けている実験グループ、あの6、7年前から廊下の掃除をしているお年寄り、20歳そこそこの若者だって、ついさっきあなたが彼のレポートのミスを指摘したばかりじゃない。
あの人たちはどうなったの、ビクトリア。まさか私たちがエレベーターで呆然としてる間に緊急避難命令でも出したって言うの？なんか言って、ビクトリア主任。私は投資家たちに指示を仰いだ。彼らの判断は被害者がこの事故を強く印象づける証拠になるというものだった。この実験室が普段扱っているのは当社が最も表立って行っている研究ばかりだ。過去5年間本社から私より上位の研究員が派遣されたことは一度もない。残念だが彼らの描く構図の中で他の人々は保護する価値がなかった。あなた、まるで理不尽に死んだ人たちをカジノの価値の低いチップみたいに言うのね。チップそうだな、チップだ。私たちは結局ギャンブルのチップだ。最初は誰もが探り合っていた。小さなチップはテーブルの上で何度も手を渡り、大きな額のものは静かに隅に置かれたままだった。だが誰かが本気でかけようとした瞬間、私たちは皆まとめて掛け金として投げ出されるんだ。1、10、100、1000。テーブルの中央に押し出されるとき、それらは区別なく同じ形の円盤に過ぎない。巨大な機械は温度がない。私をずっと恨んでいるのは分かっている。こんな立場に引きずり込んだことをずっと根に持っているんだろうな、リュドミラ。でも今日の私たちは運が良かった。あのテーブルの上に並べられたチップの一部にならずに済んだんだから。この幸運はしっかり掴んでおくべきだ。座ってここで待とう。事態が収まったら上の指示で私たちを迎えに来る者が現れる。そして別の場所へ移され、新たに実験を始めることになるだろう。もしかするとあなたは久しぶりに実験室に戻るチャンスを得るかもしれない。そうか、私はまだ幸運な方だったんだ。受け入れがたいと思うかもしれないけど、結局みんな同じだ。そんな幸運って一体何に基づいてるの？私には見えもしないどこかの天秤の上にある利益バランス。私の立場から言えば、自分をそんな曖昧で手の届かないものに結びつけても得られるものは何もない。単純にある投資家があなたを気に入った。ただそれだけの話だ。近いうちにあなたはその人物と直接顔を合わせることになるかもしれない。あなた、一体何をしている？ああ、私は一体何をしているんだろう。あなたが言った新しい生活を少し想像してみたの。その上で出した結論、つまりこういうことよ。私はやめるの、主任。あなたはきっと自分を平凡な悪人だと思ってる。巨大な利益を守りながらも自分の目的を果たそうとしている覚悟ある人間だと。でもそれはあなたが望んだ生き方。私は降りるわ。私は誰かをチップとしてしか見られない人間にはなりたくないの。
セイレーンに入社した理由ですか？まさかこんなこと聞かれるなんて。いえ、前から答えを考えてたのでお答えできて嬉しいです。私が子供の頃、母は事故で右足を失いました。セイレーン製の義肢のおかげで今でも普通に生活できているんです。それがずっと私の感謝の原点なんです。でも後になって気づいたんです。セイレーンの技術ってやっぱり軍事関係の方に力を入れていて、一般の人が使えるものはほんの一部しかないって。だからその状況を少しでも変えたいと思ったんです。私の家族を救ってくれたあの科学を誰にでも平等に届けられるようにしたいんです。